cái tôi xin bị gì được cả itu namo jadi lo si lo saya bị gì được cả hay kamu kan ini saya Wow.
おお、取れなかった。なんか。
これよ。これよ。これで終わりか。これやね。そうやね。ラスト。お、あ。あ、光った。まだある？もう終わったんちゃう？大粒の。あ、まだある。わあ、すごい。すごい。すごい。あー、すごい。もう終わったんちゃう？もうねあんだけでかかったら終わりっぽいよね。そうよね。もう終わったかな。終わりですって言うかな。なんとなく終わりっぽい。